俺がかあぜでお前が太陽若さまぶしくてしょうがなくそうあの頃 We do 寂しくてもへっちゃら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 涙なんかくそぐらいよだからしょ俺が風でお前が太陽若さまぶしくてしょうがなくそうあの頃 We do 寂しくてもへっちゃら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 涙なんかくそぐらいよだから正月それが正月ほとんどの店が休みでもコンビニだけは空いているそれが正月だから正月そして今年も I want you I want you I need you I need you I miss you I miss you うっちゃんなんちゃんの正月はこれだけあこの番組は資生堂明治製菓東芝トヨタ自動車ベルデットご覧のスポンサーの提供でお送りします。どうも内村です。南原です。今日はここ名古屋に来ておりまして、これから特番をやるわけですけどね、おお、ステージ結構狭いですね。そうですね、僕は縦横無尽に大活躍したかったんですけど、俺も縦しかいけないですね、これ縦横無尽の縦しか、俺もね、暴れ回ろうと思ってたんですけどね、でも、南原さんの呪文一言で、あの向こうの扉がバーッと開くという、私が呪文言えばですか、剥がり演出によって、あ、そうなんですか、こうなっておりますので、はい、じゃあ、南原さん、一言、呪文をお願いしたいと思います。あー、もう飲んでたくても風邪ひきそうだよ。それではですね、明けましておめでとうございます。ございます。皆さん、こんなたくさんね、正月暇なんでしょうね。もうどこも行くとこないんだこれな、ね、すごい人数ですね。うわ、立ち見までいて。さあ、といったわけでね、これから1時間、我々の特番ということですけども、まあ、新年明けたんで、せっかくだから、やっぱり正月らしく、今年の目標を書き初めしましょうよ。あ、一応目標書いておいてね。書いて、でお客さんにこう承認となって見せる、ね。じゃあ何もないですからね。ちょっとアシスタントのお姉さん、ちょっと持ってきてください。はい。正月と。アキナちゃんも、じゃあせっかくですから、はい、ね、1枚ずつ書いてみましょう。はい、はい、じゃあこれ、はい、じゃあ私も、はい、書けばいいですね、これ、はい、今年のね、抱負南原絵じゃないからな
な、ほら幼稚園じゃねえんだよ。そういうボケはしないよ、ね、お前よ今年もよろしくのよろしくお前数字で書くなよ。ちゃんと開かないといけないよ、ね、そんなことはしない。え、なんて書くの、ね、1番2番まだ書いてないの。受けてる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 。じゃあ、じゃあ、ね、どうしよう。まず私からじゃあ、アキラさん書いてる間に、はい、ね、私からいきましょう。私の今年の目標は鼻を小さくしたい。そんなに面白いか。なめんなよ。親からもらった鼻だ。やっぱりそれはつけっぱらなんですか、それは。違う、じゃあずれてる。あ、ちょっとずれてる。違います。ね、なる、大きな鼻だからな、はい、まあ昔から鼻がでかいのは何もでかいって言ってね。引いたじゃねえかよ。引け引け。あ、秋山さんできた。ありがとう。目標は、はい、目標は、はい、鏡な。どういう意味の、ね、私あの3枚目なんで、うん、自分で鏡見て100面相して頑張ろうかな。なるってやった。今年は3枚目を思い出してるわけですか。はい、ってやった。おー、結構あったもん、こういう顔をやったらあんた独特だから。まあ、そこまで上達するのは無理だからね。うん、じゃあ私、南村さん、私はドンと思ってよ。ドンと今年の抱負。もう僕はでかい男ですから、はいはい、海を感じさせる男ですから、ね、海を感じさせる、はい、トイレに行きたい。待てー。こんな大人数のお客さんだからもうビビっちゃって、早くトイレに行きたいね。じゃあコマーシャル行かせてあげるから、はい、その間に行ってください、はい。じゃあですね、今日これからも、はい、明菜ちゃんを迎えてですね、1時間、うん、いろんな企画が目黒押しです。あ、目白押しです。お、名古屋でも受けました。これがコマーシャル。お笑い教育講座ボケるかなの時間がやってました。ボケるかな、ボケるかな、はてはてほほん、はてほほん。さあ、1991年の幕を開け、今やお笑いは見る時代から実際に自分がやる時代に変わりました。さあ、そこで皆さん方もお笑いを一つ覚えてもらいたいと思います。そこで熱心な生徒をご紹介しましょう。中森明さんです。早速意欲満々ですけども、明さんはお笑いとか好きなんですか。はい、大好きです。結構よくご覧になってるんですか。はい。どんな番組とか見てます。うっちゃんなんちゃんの全部。ありがとうございます。さあ、それでは気をよくしたところで、このお笑い講座の先生をご紹介しましょう。今やブラウン管で飛ぶ鳥を落とす勢いで大活躍中の TPO で花を付け替える内村照良先生です。早速ボケが出てしまいました。さすがでございます。先生お願いします。さすがでございます。何もないのにボケてしまうね。どうも会場の皆さん、よろしくお願いします。あんただよ。こっちこっちこっち。それじゃあ、席に座ってください。あ、お席の方へ。はい、わかりました。よし。なんちゃ